こんにちは、スイートルームのみかです。今日はこのような魔法のランプを作っていきたいと思います。こちらレジンで作っております。で、これ何をするのかというと、こんな感じで、以前アルコールインクアートで魔法のランプからモクモクモクと煙が出てるようなアートを描いたんですけども、その時に使った魔法のランプを今日は作っていきたいと思います。まずこちらレジンで作るんですけども、この魔法のランプの型を作っていきたいと思います。で、こちらが魔法のランプのイラストになります。ちょっとね、私が手書きで描いたものになりますが、その上にこういう透明のシート、クリアファイルみたいなものでいいんですけども、これを上に載せて、ね、土台を動かないように置きます。で、この線に沿ってグルーガンでこう線を引いていきたいと思います。どうしても手がプルプル震えちゃうのですが、なるべく素早く線の上にグルーを乗せてスーッと描いていくイメージです。後でレジンを入れた時に流れてしまわないように2回3回となぞっておくことをおすすめします。このくり抜きの部分を描くときが一番緊張するのですが、ためらわずに素早く書き終えるようにしてください。はい、こんな感じで線をなぞってみました。もうこうなぞってる時にずれてしまっても動揺せずにそのまま突き進むのがコツです。突き進まないと手がこうビルビルってねさっきも震えちゃったんですけども、揺れてしまってこの線がガビガビになって出来上がりのこのね端がガビガビになってしまうので、もうずれても動揺せずに突き進むのがコツになります。はい、でこれをね、しっかり固めて、この中にレジンを入れて魔法のランプを作っていきたいと思います。はい、それではここにレジンを入れて魔法のランプの形を作っていきます。全体に行き渡るようにレジンを入れていきます。これを外していきます。ね、こんな感じで綺麗に外せます。ここの取っ手の部分は慎重にグルを外していきます。よいしょ。はい、こんな感じです。バリなどがあるときはハサミで切って整えておきます。あまりにもこうギザギザで痛い場合はこうヤスリを使って整えていくんですけども、
そこまで痛くないのと額に入れるので別にねちょっとぐらい痛くても、まあ、そのままにしておこうかなって思います。はい、でここに色をつけていきたいと思います。適当にカップにレジンを入れます。ここにこういうねマイカっていうものを持ってるんですけども、これを入れてちょっとねあのラメが入った粉なんですけども、こちらを使って色を使ってつけていきたいと思います。今回ねこういう茶色のラメラメの粉をね使ってもうね、ちょっとでこれぐらいの粉でねしっかり色ついてくれるので、はい、こんな感じでね色がで、これをここへね伸ばしてつけていく感じです。そんなにこう綺麗に塗ろうって思わなく、なんかこう魔法のランプってちょっと薄汚れた感あるじゃないですか。なのでちょっとねこう まばらに塗ってもらっても大丈夫ですね。1回目塗って固めていきます。で先ほどつけたこのレジンにもう少しレジンを足しておき、ちょっとねなんか違う色を混ぜて、ちょっとグレーをちょっと混ぜてね、汚れた感をなんか微妙にね出したいと思います。こんな感じで固めたランプを再び先ほど作ったレジンで塗っていきます。はい、好きな色で別に茶色じゃなくてピンクでもいいしグリーンでもいいしブルーでもいいし、マイカがこういうねいろんな何色セットだと52色セットで、ね、売ってるので、そんなのね買っていただくとひたすらいろんな色を混ぜて楽しめます。でもねこれマイカはラメが入ってるのでマットな感じで作りたい方はちゃんとねレジン用の染色料使って色付けしてあげてください。こうねもうまばらに塗っていくのがいいと思います。なのでね意外と作りやすいですね。きちっと作らなくていいというところがポイントを作ったり、はい、こんな感じで固めていきたいと思います。はい、こんな感じで色をつけてみました。こうね、持ち上げると結構透けているんですけども、アルコールインクの紙が白くてこうそのね白い上に置くとこういう風にね濃いく見えるので、これぐらいの色の濃さで大丈夫です、ね、こんな感じで青と私の好きなピンクゴールドで作りました。
固まるとこを反ってくるので、熱いうちに反らないようにこんな感じでね、後ろ後ろへして置いてあげたら、少しは反りがマシになるかなと思います。はい、こんな感じで3つできました。ね、ちょっと形がみんなそれぞれなんですけども、よかったら皆さんもこんな感じでね、魔法のランプを作ってみてください。ご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録していただけると嬉しいです。